猫のマサなのだ。今回は車中泊やキャンプにあると嬉しいイーノーの最新ポータブルエアコンをお借りしたので、朝まで飼い主と車中泊で使用してみたお話です。地元の美味しい食材を使ったお弁当などを食べながら、暑い日でも車内で涼しく過ごせるか検証してみたいと思います。まずは今日は天気がいいので近所をドライブしてみました。そしてふと気になった古代大賀ハスの里にやってきました。